2010年6月に解散した男性二人組ユニットサーフィスが27日東京豊洲ピットでデビュー20周年記念ライブを行い8年ぶりに再始動した。ボーカルの42はソロとしてギターの永谷貴男41はコンポーザーとして活動してきたが、デビュー20周年記念日に再始動。チケットは即日完売となり、会場にはこの日を待ち焦がれていた3000人のファンの歓喜と熱気が充満した。椎名はサーフィスです。8年間も道に迷っちゃ。へさ、ただいま。と挨拶。長谷は8年の休みを経て20周年。いざ立ってみてさ、みんなの前に立ててよかったです、と満。ファンを込めてファンに語りかけた。2010年の解散時に作った。チェンジで幕を開け、お笑いコンビのネタでもおなじみ。となった、さあ、デビュー曲でドラマ、ショムニの挿入歌、ソ。レジャー、バイバイなど代表曲も披露した。この日のために作ったという新曲、Like ACAT は、椎名が作詞、永谷がアレンジを仕上げて持ち寄り、完成させたことを明かし、出来や。合った曲はやっぱりサーフェイスそのものだったと胸を張った。W アンコールまで全23曲をパフォーマンスしたセルファ。CE は9月8日に東京、マイナビブリッツ赤坂で、長屋のバース。デイライブ、サーフェイスライブ2018、ヘイセス。1を開催することを発表した。